今回のにゃんこファミリーは前回に引き続き我が家の外猫的存在のムーちゃんと、ハッチの状況をお送りいたします。本当あの前回とまるっきり同じような感じなんですけど、毎日ムーちゃんがこうやって餌をもらいに来ています。朝も夜もいつも来ますね。ムーちゃんはそしてよく食べます。そんなある日ですが、私が夜帰ってきたらムーちゃんがこのドアに引っかかっちゃってるんですよね。それドア開けたら一緒に開いてっちゃって、あれと思ったんですけど、ムーちゃんを救出して一段落したら今度はハッチが現れました。そしてハッチにもあの餌あげています。じっとなんか見つめてましたね、私のこと。それでも急いであのムーちゃんがもう引っかからないようにちょっとドアに細工したんで、ちょっと次あたりの映像からちょっと網がかかっちゃってますけど、こんな感じにちょっと直しました。これはハッチがまた食べに来てるところですね。ハッチも可愛いですね。でもハッチとムーちゃんちょっと鉢合わせになってたんですけど、なんか平気でしたね。あっさりムーちゃんがさーっていなくなって、あの普通にハッチが食べに来てましたね。まあ衝突しないだけいいですね。平和が一番です。これちょっと網戸ですけど、このムーちゃんが引っかかってたとこでこんなになっちゃいました、網戸が。ムーちゃん結構やってくれますね。もう直さないといけませんね。これはまた仕事行く前の早朝のまだ5時ぐらいですかね。でも最近だんだん日がもう短くなってきましたよね。だんだん冬に近づいてますね。でももう9月ですもんね。早いですよね。もうちょっとしたらもうお正月ですもんね。早いですよね、1年経つの。年取ってくるとだんだんこの1年が早すぎちゃって本当困りますね。でもなんか本当不思議ですよね、年取ると1年時間の流れがやたら早く感じるんですよね。まあ30歳まではそうでもなかったんですけど、30歳過ぎたらもうターボがかかったかのように ものすごい勢いで1年間過ぎてっちゃうんですよね。だから1年前のこととか結構明確に覚えていたりするんですよね。不思議ですね。なんか話がそれちゃいましたが、これは勝手口から入ってきたムーちゃんにあのちょっとチュールとあのカリカリあげてます。おやつとしてあげてますね。それで、ま、あのムーちゃんチュールをまだ味を占めてないのか、あんまり進んで食べないんですよね。でもチュールを一回味を知っちゃうと、大半の猫はチュール大好きなんですけどね。ムーちゃんはまだちょっとチュール避けてましたね。まあ前回とあんまり変わり映えのない動画でしたが、あの今回のにゃんこファミリーはこの辺で終わりたいと思います。いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。終わります。